その左のジャブの、はい、あのバリエーションですね。今だと、例えば、まあ、こういうのだったり、まあ、こうやって下に打ったりとか、ああ、前だったり言ってくれた。まあ、このぐらいなんでしょうね。はいはい、本当は、こういうのを打ちたいんですよ。ああ、下があるのじゃん。あ、そうすると一つ増えるかなと。ああ、でもね。あと、はい、まあまあ、こういうのもあるんですけど、はい、こういうのが一つあると、ああ、下があるのね。格好とか。はい、もうそれじゃあ、ちょっとやってください。もう一回。じゃあ、強めのバリエーションジャブで。そうですよ。そう。で、さっきの、この、下に打つジャブじゃないですか。下、ちょっと、もう一回ってください。そう、もう一回。これを、後藤さんは、打つ前に、どっちかというと、近い系のアッパーにしてください。近い系っていうか、沈むもんね。沈んだら、例えば近い系だとこれで力強く打てるんですけど、もう、手が長いから、こういった場合は、こう打ってるじゃないですか。このまま、そう、そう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 。それで、なんか、膝が動くと、あ、アッパー系のジャブないんで、怒っちゃうんです。はい。ただ、そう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 、なんかそんだけ、こう構えてるじゃないですか。どっちかっていうと普通のジャブですか。こうやって構えてるんですか。ここの間を越すんですよ。そうです、そうです。なんで体を残す、残す。そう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 、そう、さっきのボディで一緒。だから体が前へ行くと、アイスに崩れるもんで、そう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 、だからこういう感じ。そうです、そうです、そうです。こうやっててまっすぐじゃん。そうです、鳴らす。まっすぐ鳴らして、鳴らして、鳴らして、まっすぐ。で、あの、打ちやすい。で、体が全然変わらないから、ジャブが分かんない。さっきみたいに、こうやって打って、こうやってやったら、ちょっと破壊されました、ね。まあ、距離は変わりなかったんですけど。なんで、全く一緒、全く一緒の構えで打っといて、ただ打ち方だけ変えれば、これが伸びていくんですか。はい。なんで、ジャブ、ジャブ、ジャブ、どうする体も残るし、今は変わってないんで、打ち方が。あー、どうするあ、それだと僕、足変わってない。はい、さっきのこうやってやったらこうやってやったらわかるわかる。なんでバリエーションとしてはで、そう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 、で場所がこういうちょうどこれが当たりやすいのは僕の手がこうなってる位置、ここでこれを打つと当たってないです。だけどこういう位置でその打ち方してもそのアッパー系の打ち方じゃなくてこうやって弾かれます。ここだとこうって、はい、あれって遠くなるもんね、バチンじゃああれですね、ただこういう差し合いしてて、ちょっとこういう、そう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 いうのも差し合い、はい、さっきの駆け引きの試合でこうやってやって、そう、やったらかかるかかるかかる、それやったらかかるか、はい、なんでこの使い方、そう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 、あとは、もっと単純なのは、普通にさっきみたいなジャブ打つ、さっきこっちにジャブ、こっちにジャブ、で肩思いっきり入れてジャブ、パンってやったら早いです、はい。で、トン、チョン、チョンってやるとめちゃめちゃ怖いです。だからさっきまで伸びてこなかったのに肩を入れるだけでパーン、パーン、パーンってやってそれだけでもめちゃめちゃいいです。バリエーション的には地味やけど機会あります。パーン、パーン、パーンって抜けるからね。じゃあ、アレンジで、はい、それもあった、それもあった、それはフックですよね。絶対、普通にこうって感じで、あ、怖いな警戒してます。そうです、そうです、まあ、それは絶対。だから、まあ、さっきのボディじゃないけど、体を残した方が安全です。体を残した方が伸びますね、たぶん。こう、こう、はい。要は、何かというと、こういくと、これ、元縮んでるんですけど、はい、例えば、こういって、これだとめちゃくちゃ伸びます。ああ、確かに確かに確かに。当たりです。さっきのこれを軸にしたイメージだと。そう、ここで無理やり入ってたら右が、はい、バーンって。いけるので、はい。なんで、バーンって感じです。で、スイートはどっちでも、はい、いける感じ。まあ、その、ジャンプのバリエーション的には、そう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 いう感じ。おお、かかるです、かかるです。まあ、ジャブのバリエーション的にはそんな感じです。なんで、あとはもうその、目のフェイントとか、その肩をこう入れるとか、はい。そうそうそう、そうそうそう。そうそう、おお、今一瞬、ちょっと、あ、危ねえ。はい、今だから、サブだけ食っとく。ああ、そうそう、なんか来そうやと思うね。ジャブ、ジャブ。そうそうそう、すると、かかるです。はい。さっきの話、こう最初はこう、土正面に立っておいて、ちょっとずつ、ああ、そうそう、それめっちゃ大事です。はい、そういうのが、多分駆け引きが、普通じゃなかなか分かんないんですよ。そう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 、そういう立ち位置、うん、立ち位置を変えておいたら、実はこっちの方が通るんで、うん、はい。だってこれ、これでいいのかでしょ。そうそうそう。こうやってやらなくても。ああ、それでも分かるんですか、はい、動いてるって。こういうくらいで。ああ、やったら分かる。だから状態がさっき動いたもんね、状態に気が引くから、足動いてても分かんないです。なるほど。こう体をこうやって揺らしとってこうやって足こうやって動かしてるとあんま分からんすさっきは。そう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 、僕らはちょっと動いたんだと思うけど、まあ、普通の人は分かんないです。